半年くらい前に eBay でスーパーキャパシタを買っていました。今日はこのスーパーキャパシタを使って自動車のエンジンを始動してみたいと思います。今回購入したのは 2.7V 500W のスーパーキャパシタです。このスーパーキャパシタ特にブランドとかはなくて無名のやつを買いました。まあ、1個500円くらいだったと思います。半年間放置していたんですけども、なんか振ると音が鳴るんですね。中がなんか液体化しちゃってます。これ多分使えないですよね。ちょっと聞いてみてください。スーパーキャパシタ中に電解液が入ってるんですけど、ここまでさすがにジャブジャブなるのは聞いたことがないですね。もしかしたら壊れてるかもしれないので、ちょっと使うのはやめておきます。代わりにこちらのスーパーキャパシタを使います。これは AVX という会社が作っているスーパーキャパシタです。 AVX は京都セラミックの子会社なんで、まあ安心して使えるやつだと思うんで、とりあえずこれを使ってみたいと思います。スーパーキャパシタを自動車のバッテリー代わりとして使いたいわけですけども、自動車のバッテリー電圧とスーパーキャパシタの電圧は定格値が違います。その点についてまず考える必要があります。自動車のバッテリーの定格電圧がだいたい 12V から 14V なのに対して、スーパーキャパシタ、まあ、このスーパーキャパシタの定格電圧は 2.7V です。こちらですね。これがスーパーキャパシタです。なのでスーパーキャパシタ一つをこのバッテリーとして置き換えると、この 2.7V しかかかっていけないところに 12V の電圧がかかってしまいます。そうするとスーパーキャパシタは確実に壊れてしまうんですね。なのでスーパーキャパシタをいくつも使って、ここに今スーパーキャパシタを6個用意していますが、このスーパーキャパシタ6個を全て直列接続にする必要があります。まあ、電圧を分圧するんですね。 14V 分を分圧します。スーパーキャパシタは定格電圧が 2.7V で、静電容量が1つ 500F です。6個を直列接続したスーパーキャパシタの静電容量が全て同一なら、電圧は均等に分圧されることになります。例えば発電機の電圧が 13.8V としましょうか。13.8V にします。この電圧が均等に分圧されると、一つのスーパーキャパシタにかかる電圧は 2.3V になります。全部のキャパシタの電圧が 2.3V です。なのでスーパーキャパシタを直列接続することによって、キャパシタの定格電圧値以内に収めて、かつ、バッテリーの電圧 13.8V を実現できます。ただこの場合静電容量は減少してしまいます。減少するといっても、このキャパシタ自体の静電容量が減少するわけではありません。直列接続した時のこの端子とこの端子から見た時の静電容量が減少します。一つのスーパーキャパシタの静電容量は 500F ですが、6個分直列接続しているので静電容量は6分の1になります。この2点から見た時の静電容量は 83.3F になります。直列接続すると静電容量は下がってしまいますが、トータルのエネルギーで考えるとこちらの方が多くなります。ちょっと計算してみましょう。キャパシタに蓄えられるエネルギーはどうなるかというと、 W イコール2分の1 CV 二乗です。キャパシタが1つだけの場合、蓄えられるエネルギーは1322J になります。結構大きいですね。6個を直列接続した場合は単純に6倍になります。1322の6倍なんで7935になります。直列接続すると見た目上の静電容量は低くなりますが、エネルギーで考えると直列接続した方が大きくなります。ということでキャパシタを6個直列接続にして充電してみます。
とりあえずスーパーキャパシタをすべて直列接続でつなぎました。スーパーキャパシタの充電には時間がかかります。これは静電容量が大きいからですね。なので大電流を流してなるべく短時間で充電を終了させます。このために特別な電源を用意しました。よいしょ。このボタンを押せば充電が始まります。早速充電してみましょう。ちょっとダメみたいですね。線が細すぎた。バッテリーには数百アンペアくらい電流が流れる場合もあるので、こういうふうなもっと太い線を使う必要があります。今回はかなり太い電線を使ったので、まあ燃えないはずです。ちなみにこれはシャント抵抗です。後で電流を測るときに使います。今回は特に問題ないですね。線も発熱してないんで OK です。念のため言っておきますが、充電した後は短絡させてはいけません。まあちょっと今実験で一回やってみるんですけど、短絡するとこんな感じになります。バッテリーターミナルはそのまま使って、でスーパーキャパシタに入ってきます。でシャント抵抗があって、でバッテリーのマイナス側ですね。で実際には繋がないで、こんな風に接続しています。準備できたのでエンジンを始動します。これはエンジン始動時の波形です。黄色はスーパーキャパシタの電圧、赤色はスーパーキャパシタに流れる電流です。始動前は電流はほとんど流れていませんが、セルモーターが回り始めると電流は最大で213Aまで流れます。これはいわゆるセルモーターの突入電流です。セルモーターの回転数が上がり始めると電流値は減少して、最終的には 65A 程度流れています。エンジンの始動が完了するとスーパーキャパシタに流れる電流値はマイナスになります。これはどういうことかというと、スーパーキャパシタは充電されています。横の1マスが 0.2 秒なので、だいたい 0.9 秒くらいでエンジンの始動が完了していることになります。スーパーキャパシタの初期電圧は 13.3V です。セルモーターが回ると電圧は下がって 9.5V まで下がります。一時的に電圧は 10V くらいまで下がるんですけども、エンジンの始動が完了するとスーパーキャパシタは充電されます。ボルタネーターから出てくる電圧まで充電されます。スーパーキャパシタで自動車のエンジンが始動できたわけですけど、使われているケースは見たことがないですよね。ほとんどが鉛のバッテリーかリチウムイオンバッテリーのどちらかです。理由はいろいろあります。まずスーパーキャパシタは熱に弱いです。電子回路に使われる電解コンデンサーがだいたい105度で4000時間の寿命があります。一方でスーパーキャパシタはどうかというと、だいたいが60度くらいで2000時間の寿命しかありません。自動車のエンジンルームの温度は比較的高温になります。なのでこういったスーパーキャパシタにとってはかなり厳しい環境かもしれません。2つ目にキャパシタは自己放電が大きいという問題があります。スーパーキャパシタとか1ヶ月くらい放置するとバッテリーの容量が 30% くらい抜けていることもあります。で鉛バッテリーとか、あとはリチウムイオンバッテリーとかは1ヶ月経っても多分 5% くらいしか抜けてないんですね。
まあ、そういったところにも大きな違いがあります。次の理由はキャパシタとバッテリーの放電カーブは全く違うというものです。キャパシタというのはただ単に電荷を溜め込んでいるだけです。例えばこの場合だと横軸に電流と時間を取ったとします。キャパシタの放電電圧は直線的に減少します。このような風に減少します。リチウムイオンバッテリーとか鉛バッテリーの場合はどうかというと、これは化学反応で電気を生み出しています。こういう風に放電が進んだとしてもバッテリー電圧はほぼ一定になります。ただ放電も終盤に差し掛かってくると電圧は急激に低下します。例えば2つとも放電が進んだ状態でエンジンを始動する場合を考えてみましょう。この時点でエンジンを始動しようとセルモーターを回そうとします。キャパシタの場合は放電が進んでいるので電圧も低下しています。なのでキャパシタを回すだけの電圧がありません。エンジンは結局始動できないということになります。一方でバッテリーの方はどうかというと、放電が進んでいてもバッテリーの電圧はある程度一定に保たれています。なのでこの時点でセルモーターを回そうとしたら、まあ、セルモーターは回るわけですね。なのでエンジンの始動はできます。なので大体のエンジンの自動車がバッテリーを使っています。あと単純に鉛バッテリーの方が値段が安いですしね、まあ、そういったのも理由です。ちょっと余談になるんですけど、まあ、トヨタレーシングハイブリッドっていうのがあったんですね。トヨタレーシングハイブリッドは昔スーパーキャパシタを使っていました。まあ、でも今はリチウムイオンバッテリーを使っています。まあ、昔はスーパーキャパシタを使っていたんですけども、リチウムイオンバッテリーを使ったポルシェに負けてから、まあそれを機にトヨタもリチウムイオンバッテリーを使い始めたようです。まあリチウムイオンバッテリーの方が有利なんでしょうね、いろいろと。ということで今日はスーパーキャパシタを使って自動車のエンジンを始動してみる動画でした。最後までお付き合いいただきありがとうございます。エンジン全開。あれ、キャパシタ充電し忘れてました。ちょっと充電してきます。